カムスターマヤです。カムスタポカよ。3ヶ月間ぶりのフィリピン語のレッスンですね。もうだいぶ時間が経ってます。まだ覚えてますか？今までのレッスン。はい。私は11月からずっと休ませていただいてます。なぜかっていうと、病気でした。もういろいろあって、ストレスになって、うつ病になって病気になりました。で、12月ぐらい韓国に行ってきましたね。2週間で韓国で楽しい時間を過ごしてまた日本に戻ってきました。元気で日本に戻ってきてまた言い訳を言いますけど、フィリピン語とかビサヤ語の動画をアップしようと思ったんですけど、インフルエンザにかかってしまったんです。1週間死んでましたでまた仕事に行きだしたら仕事が忙しくて、でまた今2月2日、私はインフルエンザ2回目ですもう嬉しくなったかどうか、嬉しくならないといけないかどうかがわからないんですけど、でも、今回はフルですでも大丈夫です。元気です。目がちょっとダメだけど元気です。はい、今回のレッスンは前に私が自分のページに載せたレッスンです。kailangan ko何々です。kailangan ko何々です。または、話すときによく使うのは kailangan も使うけど kailangan の方がいっぱい使います。kailangan ko何々または kailangan ko何々です。意味は私は何々が必要ってことです。はい、では今年の最初のレッスンを始めましょう。すいません、風邪はい、ではいつものように単語の紹介からいきたいと思います。多分風邪のせいで私の質問じゃなくて発音があまり、クリアじゃないと思うんですけど、わからなかった場合はコメントのボックスの方に書いてくださいね。では始めます。はい、ダミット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 というのは服のことです。はい、服全般です。ダミットのことです。はい、次はサパトス、サパトス、サパトス、サパトスというのは靴のことです。靴全部です。いいですか？ダミット、服、サパトス、靴です。いいですか？はい、次いきますよ。次はテレポノ、テレポノ、またはセルポン、セルポンです。テレポノというのはテレフォンのことです。電話ですね。固定電話または携帯電話でも OK です。で、セルフォンは携帯電話のことです。いいですか？英語のセルフォンから来ている言葉です。もう一回発音します。テレポノ、テレポノ、そしてセルフォン、セルフォンです。はい、次はアクラットまたはリブロです。カメラのライトがちょっと暗くなりましたね。はい、アクラットまたはリブロです。アクラットとリブロは両方とも同じ意味で本のことです。アクラットまたはリブロです。リブロはスペイン語から来ている言葉です。リブロまたはアクラットです。私の場合は、私はリブロの方が使います。アクラットよりも。いいですか？はい。で、これはまずは紹介します。バゴ、バゴ、バゴです。バゴは形容詞のことですね。これは新しいってことです。バゴです。形容詞プラス名詞の場合はこうなりますよ。形容詞プラス名詞をつなげる場合はこうなります。バゴでサパトスですね。サパトスが名詞なので名詞は最後に来ます。で、形容詞は前に来ます。バゴンサパトスになります。エンジをつけるんですよ。なぜエンジをつけるかというと、バゴの後にバゴの最後の文字を見てください。これは母音です。母音の場合はエンジをつけます。そしたらバゴンサパトス、新しい靴になります。いいですか？バゴンサパトス、新しい靴です。エンジ、なぜかというと最後の文字が母音だからです。いいですか？バゴンサパトスは新しい靴です。はい。はい、次いきますよ。次はママハリン。ママハリン。ママハリンというのは高いという意味です。値段が高いということです。いいですか？ママハリンです。はい。で、ダミットをつけました。最後の方に。でもここ
こは字だけです。NG じゃなくて字だけです。なぜ字だけかというと、最後の文字が円だからです。最後の文字が円の場合は字をつけます。いいですか？ママハリンダミット。ママハリンダミットです。になります。ママハリンダミットというのは、高い服っていう意味です。わかりましたか？はい、もう一回発音しますよ。出ました。バゴンサパトス。新しい靴をだからエンジです。ママハリンダミット。ママハリンダミット。ママハリンダミットは高い服。字だけです。なぜかというと円だからです。で、その以外は、例えば、その以外、例えば最後の文字が C の場合はなをつけるんです。いいですか？なです。はい、あと、多分前には説明したことがあるとは思うので、覚えている方もいらっしゃると思います。わからない場合は、コメントの方に書いてください。いいですか？はい、では、文法の方に行きたいと思います。はい、では、レボの方に行きたいと思います。はい、今日のセンテンスパターンは、kailangan koです。kailangan ko何々です。kailangan koというのは、私は必要っていう意味です。いいですか？はい、では、始めます。はい、kailangan ko。kailangan ko。私は、これが私は必要っていう意味です。はい。で、kailangan ko ng damit。kailangan ko ng damit。damit っていうのは服のことですね。で、ng はをです。を。服をっていう意味なんですけど、この場合は日本語にするとがになりますね。kailangan ko ng damit は日本語にすると私は服が必要っていう意味です。いいですか？でも、このngはいろんな意味があるんですよ。日本語にすると。をでもあるし、がでもあるんですね。でも、をだと思っていたら、もっと簡単にできる、簡単に覚えられると思います。をですね。なんです。なんは、ものが特定されてないときに使うものです。なんです。いいですか？どのダミですか？何でもいいです。なので、特定されてないので、なんを使ってます。はあ、大変ですね。もう長い間やってないので。はい、いいですか？で、高い服の場合はこうなります。kailangan ko ng mamahaling damit。kailangan ko ng mamahaling damit です。私は高い服が必要です。いいですか？この場合もなんです。なぜかというと、もう何でもいいから高かったら OK。なので、なんを使いました。kailangan ko ng mamahaling damitっていうのは日本語で言うと、私は高い服が必要です。はあ、大変です。はい、次いきますよ。次はこれです。kailangan ko ng sapatos。kailangan ko ng sapatos ですね。サパトスは靴のことです。で、kailangan koは私は必要。で、ngはがですね。はい、靴が私は必要です。私は靴が必要ですっていう意味になります。kailangan ko ng sapatos なんですね。なぜかというと、特定されていないからです。サパトスなら何でもいいですってことですね。はい。で、前に説明したバゴンサパトスを使ってみましょう。この場合も何を使います。いいですか？kailangan ko ng bagong sapatos。kailangan ko ng bagong sapatos。私は新しい靴が欲しいが必要です。欲しいじゃなくて必要です。いいですか？もう一回発音します。kailangan ko ng bagong sapatos。kailangan ko ng sapatos。私は新しい靴または靴が必要です。のことです。いいですか？はい、次は特定されている場合は何を使うのかというと、案を使うんですよ。前にはたくさん教えたことがあると思います。だから多分覚えている方がいっぱいいらっしゃると思います。いいですか？kailangan ko ang libro ko。kailangan ko ang libro ko またはaklat ko ですね。案は特定されているときに使うものです。はい、私は必要。何が必要？私の本です。私のaklat、私のリブロです。リブロko私の本。aklat ko私の本。特定されてるんじゃないですか。どんな本？この本。私の本。なので、
案です。いいですか？だから案を使いました。はい。何回も言いました。はい。kailangan ko ang libro ko っていうのは日本語で言うと私は私の本が必要ですのことです。はい。では次の文に行きます。kailangan ko ang cellphone ko. kailangan ko ang cellphone ko. ここはセルフォンですね。セルフォンはセルフォンのことです。英語で言うと。フィリピンの公用語は両方フィリピン語と英語なので英語で発音しても通じます。大丈夫です。kailangan ko ang cellphone ko。自分の携帯なのでangを使いました。特定されているからですね。ngじゃなくてangです。kailangan ko ang cellphone ko というのは日本語で言うと私は私の携帯が必要です。いいですね。はい、次は代名詞の場合です。代名詞のシャとシラを紹介します。シャは彼女または彼女たち。違います。シャは彼または彼女のことです。はい、単数形ですね。で、シラは複数形の彼らまたは彼女たちのことです。いいですか？はい、kailangan koさっきは何とか案をつけるんですけど、代名詞の時は何もいらないです。代名詞をそのままつけたらいいです。kailangan ko siyaまたはkailangan ko silaです。kailangan ko siyaというのは私は彼女または彼が必要です。いいですか？で、silaの場合は私は彼らまた彼女たちが必要ということです。いいですか？kailangan ko siya kailangan ko sila 私は彼ら彼女たちが必要です。いいですか？で、名前の場合は C をつけるんですよ。シマヤ、シロース、あとシヤマトとかそんな感じですね。シコータです。kailangan ko C で名前です。前には多分教えたことがあると思います。で、代名詞の時はこんな感じです。そのままつけても大丈夫です。いいですか？はい、今回のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。次の動画はいつアップができるのかがわからないです。最近ちょっと仕事が忙しくて、それと、寒い寒くて家にいられないです。家に行っても病気になるだけなのでずっと外に行ってるんですけど、でも外にも病気ですだからそのアップする時間があまりないので、次いつになるのかがわからないです。いいですか？それと新しいカメラを買わないといけないです。今使ってるカメラは夜になるともうビデオがダメです。だから今の時間を使ってまだ外も明るいし中も明るいのでちゃんと撮れてると思います。はい、では次のレッスンで会いましょう。またじゃなくてsalamat po hanggang sa muli, paalam.